こんにちは、クリッカー夏美です。ホンダアクセスのコンプリートカーブランドモデュール X シリーズの第5弾となる S660 モデュール X の試乗会に参加してきました。 S660 モデュール X は軽自動車のスポーツカー S660 をベースに走行性能とデザインに磨きをかけ、ホンダの純正カスタムパーツサプライヤーであるホンダアクセスがモデュールブランドで培ってきた上質でしなやかな走りを実現するチューニングが施されたコンプリートモデル。会場には開発チームのメンバーも参加しており、開発部設計担当の高田敦さんに直接お話を伺うことができました。 S660 モデュール X を作るにあたり一番こだわったことは何でしょうか。今までたくさんの車に乗ってきて、なおかつ車好きな方に、おお、これはと心に響くものができるようチームの中で案を出しながら開発してきたことですね。高田さんがこだわった点はどこですか？私は外装の設計、エアロバンパーと前後リフト値を均等に近づけるために欠かせないガーニーフラップ付きの専用アクティブスポイラーを担当しました。最初は見てどうだというところがあると思うので、見た目でインパクトを与えられるようなデザインになるようデザイナーと意見を交わしながらこだわって作ってきました。さらにスポーティーなデザインになって本当にかっこいいですよね。ちなみに社内や市場、オーナーさんなどの意見は取り入れているのでしょうか。市場でどのような傾向が好まれているのかという調査を行ってはいますが、そのまま反映してしまうとお客様の意見になってしまうので、あくまで傾向を加味して最終的に今のデザインになりました。制作する上で楽しかったこと、逆に辛かったことはありますか？北海道の高須プルーピンググラウンドでテストを行ったのですが、デザイナーも含め関係者全員集まって何度も何度も議論を重ねながらテストをしてきました。その時は苦しかったですが、振り返ってみると楽しかったですね。テストではデザイナーにも車に乗ってもらうんです。車のことを分かっていないと、デザインはかっこいいけれど機能面かなということがありますからね。モデュール X シリーズで5代目となるコンセプトカーですが、S660 ならではのテスト方法はありましたか？ S660 のユーザーは自分で車をいじるのが好きな方が多いんです。エアロなど様々なパーツをつけていて、一つとして同じものがないんじゃないかっていうくらい。またサーキットで走行するために馬力を上げたりする方もいらっしゃるので、実際の馬力はノーマルと同じですが、テストではリミッターを解除し馬力を上げて行ったりもしました。そういう領域でしっかり走れるようにテストすることで、結果より安全で乗り心地の良い車に仕上がることが分かりました。この仕事をやっていてやりがいを感じる瞬間はどのような時ですか？デザイナーが描いた車の絵をまず粘土で形にして議論を重ね、実車で何度もテストを行い、最終的に工場で出来上がった瞬間を見るとやっていてよかったなと思います。小さい時から車が好きで車のデザインをしたかったとおっしゃっていましたが、今後はどのようなコンセプトカーを作っていきたいですか？とにかくかっこいい車を作りたいですね。見た目はもちろんですが、走り出した瞬間おおと思ってもらえるような、あとは男性向けのスポーツモデルだけでなく、運転が苦手な女性でも日常で安心して運転できるような幅広いコンセプトカーを作っていきたいです。高田さん、ありがとうございました。インタビュー中終始笑顔でお話ししてくれ、 S660 モデュール X への愛情がひしひしと伝わってきました。これまでの中で最高レベルという S660 モデュール X の魅力をさらに探るべく、愛車 S660 をこよなく愛し、ほぼ毎日乗っている父、元ラリードライバーにも試乗会に参加してもらったのですが、一番の違いはステアリングを切った時の感覚。ノーマルはステアリングを切ってから車が回るまでに少し待つような感覚があるが、 S660 モデュール X は自分の感覚通りに車が反応してくれる。まるで2ランクくらいグリップの高いタイヤを履いたように路面に吸い付くような感覚が楽しいと興奮気味。助手席専門の私も乗った瞬間その違いに驚きました。 S660 モデュール X 専用のスポーツレザーシートは体をしっかりと包み込んでくれ、まるで自宅のソファーに座っているかのようにリラックスできました。そしてボルドーレッドによるインテリアのコーディネートは所有欲を高めるだけでなく、車内を広く感じさせるからびっくり。
車内の広さはノーマルと同じだそうです。もちろん走行も驚きの連続で、特にコーナーを曲がるときには体が持っていかれず車と一体になったかのような感覚になり驚きました。試乗会の帰り道、全然違うねと我が家の S660 に乗りながら父としんみり。ユーザーのことを思いながら作られた S660 モデュール X は S660 をさらに楽しく、そして快適にしたスペシャルな一台でした。